ザ・ドラムスレッスンプロジェクト TDLP 62回目、ゲスト3回目の回。いやネタないんやなほんまに。いやゲスト3回目の回です。それではいつもと変わらずメンバー紹介いこうと思います。こちらからどうぞ。はい、ドラム講師金子ひろのぶです。よろしくお願いします。イエーイ、もう定番になってきたね。はい、そして続きまして奥どうぞ。この間歯医者行ったね、5、6年ぶりに行って、なんと年はゼロ、樋口智也です。はい、続きましてゲストのどうぞ。はい、ビードのドラム木村拓磨です。やっと宣伝してくれた。やっとそのネタあんの、やっと思い出したんやね。思い出した、1枚だけポスター違うからね。そうそう、だもう3回も経ってんのに誰も何も言わなかった。誰もくれない。誰も、まあ、あの白飛びしてることはしゃあないです。はい、そして私、勢いと書いて力と言います、北川チカラです。よろしくお願いします。そして本日のお題は、はい、まあ中級者ならみんな経験済み、経験済みの経験済みシックスストロークです。イエーイ、経験しちゃった。シックスストローク、まあ大体高校生になったらね。、うん、そうですね、まあまあ高校生ぐらいですね。いやだからもうなんやろな、だから TDLP チャンネル 90% 以上が男しか見てない。そういうことか。いやこれからはね、僕らジェントルマンでいきますから。女性ファンつけていこう、つけても。端っこ2人がつける気がゼロなんですけどね。まあそれではまずまず楽しんでいきましょう。はい、押したらいけるー。はい、さて今回はシックスストロークです。これはあの前回やったパラディドルディドルの手順の変化形でございます。右左左右右左っていうとてもシンプルで使いやすい手順なので、ぜひトライしてみてください。それでは行ってみましょう。いいな、できたらいいな。はい、それでは先ほどまでの、手順を、実際にタム移動も絡めてやってみましょう。最初の右手を、フロアタムで、ラストの左手を、ハイタムに移動してみます。まあこちらね、スティーブ・ガットの上トークなんですね。でもし、スティーブ・ガットの動画を見てない方は、こちらにリンク貼っておきますのでご覧になってください。それでは頑張って練習してみてください。どうぞ。
きまして、またもやフィルインの続編なんですが、次はシボ音符のところにシンバル系を打ち込むことによってものすごく盛り上がるフレーズに変えてやっていこうと思います。それではどうぞ。はい、続きましては、ビートから先ほどの2つのフレーズをフィルインとして使ってみます。それではどうぞ。ということで、第62回目放送いかがだったでしょうか。はい、また評価コメントございましたらこちらの方までよろしくお願いします。じゃあ次回の TDLB は、はい、まあ、シックスストロークしてからの、まあ、回すという意味で回しちゃうスティックトリックその6でございます。回す回しちゃいます。もうね、一回コメントでガン叩きしてください出ないとやめない多分この2人でですね、今回でキムタクさんがラストになりますんでね、どうだったかやっぱ聞かないとダメですよね。どうでした？どうでした？いや、やっぱこの動画ずっとね配信してるの見てますけども、ようやくここに出れるっていうことでね、もうドキドキしてきましたよね。まあ、このザ・ドラムスのねつながりでこうやってそう2012、2011、2012の出演者、うん、そうなんです、はい、まあ、そうやってこういう場があってね、本当に感動でした、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。いやー、こちらこそ。そしてですね、今更ですけどこの3回のオープニングとエンディングで流れてた曲はビーノの曲なんで、そうなんです今更ですけど本当にで、まあ、よかったらねクリックして、まあ、CD 買うなりなんかダウンロードできるのかな、なんかそういうのをやってもらったら、はい、ライブとかにも、ね、いやー、ぜひぜひ。そしていつか TDMF とねビーノが絡むかもしれないですから、それはそれで楽しみにしておいてくださいね。それではまずはチャンネル登録、はい、よろしく。押したらいける。金沢さん、さようなら。また聞いてねー。